はい、萩さんです。実はですね、今伊勢に向かって走っとるんですが、この沼津、駿河サービスエリアに来てます。これからね、ご飯を食べようかなと思っております。人が少ないですね、いいことです。何を食べるかというと、あ、それ見せた方がいいね。なんかシラスとマグロ丼っていう1500円、萩さんの割には贅沢です。で、ジャフカード見せたらね、ちっちゃい、ネギトロもらいました。なので食べてもらいたいと思います。はい、萩さんです。伊勢神宮に来てます。初日の出のところが、この橋のところで見れるみたいなんで、撮影をし始めました。まだ早いんで、もうちょっとって感じしますね。こんな感じ。はい、萩さんです。伊勢神宮の中に入ってきました。ちょっと先ほど色が悪かったかもしれないですけど、いつもだったらもっと人が多いんですけどね、やっぱり空いてますね。初日の出が見れましたよ、鳥居のところから。素晴らしい。なんだかんだ言って結構人がおりますね。だけど例年はもっと入るまですごい人数だったと思います。やっぱり今回は特別だというところだと思うんですけどね。でも、いろいろ気持ちにはかなりませんよっていう形で入ったのは、ここに来て撮影もしながら話をしております。ちょうど朝日を浴びて、山が非常に綺麗になってますね。じゃあね、今お清めもしてきました。時間的にはあれなのかな、そろそろ朝ごはんの時間のやつが長引いてくるとは思うんだけど、もっと早い時間だったっけな、覚えてないな。筒川の方にも木
清めできますか。ちょうど山に日が当たってきて、手をつけようと思ったけど結構高いからよします。うん、じゃあ行きますか。あ、顔見せるのは初めてかな。萩さんです。伊勢神宮に来ちゃってます。今年は特別だっていうことで来ちゃいました。人がいなければ3密にはならないでしょうに、神社は密にならねえし、飲み会するわけでもベラベラ喋るわけでもないから、それなんで行っちゃいました。高速はすごい空いてました。ほぼほぼ時間通りに来れましたね。じゃあ参拝行ってきましょう。さてさて、今一回歩くのを中断されてます。儀式が始まります。神様に対してのお食事が、お食事がね、振る舞われるために歩くようなのが出てきますよ、これから。前来た時もありましたね、朝ごはん。神事ですね。ちょっとしばらく車で待ってみましょうかね。じゃあ神事帰ってきたのかな、全部。でも食事を持ってる姿は特になかったんで、あ、まだまだいらっしゃるけど、まあ普通に歩いてるだけかな、あれは。いや、ちょっと先ほど動画を少し撮ったんですけど、色が暗すぎましたね。ちょっと調整に失敗しました。残念、入った。いや、早い。いつもここまで2時間とか3時間とかなるんですけど、ここ今ちょうどいい感じで日が入ってますね。ちょっと撮りますか。東電まで100円。いやー、今まで来た時はもう2時間待ちとか当たり前でしたけどね。こんなサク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 進むのは、正月以外に来た時にはやっぱりこうサクサクもちろん行くんですけど、正月の時はもう とにかくトイレの心配をしなきゃいけないぐらい大変なところですからね。ちょうど木陰から日の出というか日が入って、かなり幻想的です。すごい、こんなサクサク進むのがね。だってね、神様のところはさすがに撮影禁止なので、下から一回映してお参りだけをしていこうかなと思います。これはね、撮影禁止。
すげえ。はい、じゃあね、今お参りをしてきました。早いですびっくりするぐらい早かったです、ね、まあね、もうこれがいいんだか悪いんだかっていうところですよね。早く日常に戻ってほしいっていうの気持ちはあるんですけど、なかなかね、いろいろ考えさせられますよ今回の旅は、ずっと中にいる人ももちろんいるんですけど、おかげ横丁とかもあそこから今もう全然ガラガラですからね。これ確かに商売きついなと思ってる人いっぱいいらっしゃるかと思うんですよ。あ、先ほどのところまたカメラでかなり撮ってますね。日がちょうど来てるところなんでしょうね。後ろこんな感じでちょうどこの位置かな、本殿のところに火が入っているような形です。五穀が、萩山の後ろに五穀が刺さってる感じです素晴らしい。でもよく来てよかった。じゃあちょっとお札でも買っていこうかと思います。では横丁、さっきより人が出てきましたね。萩山来た時間が早すぎたかもしれないですね、それでもいつもだったらもう歩くスペースなんかほとんどぎゅうぎゅうになってるんですけど、歩くスペースがしっかりあるような感じですからね、まあ早い時間はこうなのかもしれないですけど、萩山が来る時間がいつも遅かったりとかするんでね。まあなんか軽く赤服でも食べていきますかね。はい、じゃあね、伊勢うどんを食べてね、赤服、赤服本店のところからこんな形です。すごい、初めてですね、さすがにこの中で食べるのは。食べてみましょう。じゃあ食べますか、赤福、ね、2個で220円、お茶付きです。縁側が良かったり混んでるからしょうか。いただきます。うまっ。
安定の美味しさ。鈴川のほとりを歩こうかな。水がきれい。で、これが先ほど食べてた赤福本店のところですね。いや、いいとこやだな。いや、ここで食べてもよかったな。いや、あんまり食べないつもりでしたけど、結構食べちゃいましたね。伊勢うどんと赤福まあ二大巨頭という感じで食べちゃいました。美味しゅうございました。じゃあもう一回伊勢の方でぐるるとパンして、次のとこ回ってきましょうかね。それでは。